王に仕え続ける許可を。家康、なぜだ、なぜ豊臣を、私を裏切った。三成様、家康、あんただけは絶対許さねえよ。やれ双方落ち着き、太閤に大事なし、今はそれを誇るがよかろう。それで当然だ。この上さらに秀吉様まで強いされていたならば、私は。三成君、秀吉を思うその心、とてもありがたく思うよ。半兵衛様。けれど今は徳川より先んじて抑えるべき敵も多い。悔しいだろうが、ここは一旦矛を収めてくれないか。半兵衛様がそうおっしゃるならば、軽挙の愚は犯さぬと、ここに宣誓します。なあ、もう我慢ならねえ。俺に命じてくださいよ、家康のやつをぶっ潰せって。半兵衛様から町の指示が出てんのは知ってますけど、俺が一人で動く分には何も問題ないっしょ。黙れ、左近。家康を切るのは私だ。貴様にその許可を与えはしない。すみません、つい頭に血が昇っちまって。処断されかねない事柄を軽々に口ずさむ。僕に話とは何かな、大谷君。三成のことよ。あれでよくこらえてはおるが、今一度主や太閤の言葉が入りようと思えてな。なるほど、君が言うならばそうなのだろうね。分かった、秀吉へは僕から言っておこう。やれありがたや、恩に切るぞ賢人よ。大谷君、君は僕のやり方を手ぬるいと思うかい。はて、我には何とも。一つ違えば、家康君の離反もなかったかもしれない。いや、つまらない話だったね、忘れてくれ。三成、お前は未だ家康の討伐を望むか。秀吉様、恐れながら忌憚なきこの心境を吐露する許可を。奴は決して犯してはならぬものを犯しました。あなた様の道を汚す反旗という名の愚行、あなた様や半兵衛様の信頼に泥土を塗ったその行為、この手で刻み殺さねば到底収束しえません。そうか、一つだけ言おう、三成。過去にとらわれし、その先に未来はないぞ。秀吉様、それは一体。お待ちください、秀吉様。過去への拷問、それはおそらく罪なのだろう。秀吉様がそうおっしゃられたからには、私は家康を忘れ、豊臣の臣としてのみ生きる。おそらくそれが秀吉様の望まれる道なのだ。三成様、やめです。どうした、何事だ左近。家康の野郎が海賊と手を組んで俺ら豊臣を潰しに。なんだと。ひとまず大阪城に戻れって半兵衛様から伝令が。って、ちょ
どこ行くんすか、三成様。遅れるな。家康、なぜだ。なぜこの時に再来する。貴様を忘却しようと決めた今この瞬間に。あれが石田かい。なるほど、あいつが言う通りの男みてえだな。サワンの名は飾りではない。元地君、油断するな。兄貴、一旦引きます。死と死、そして死、見届けてやる。好きに選べ。見せてやりたかったぜ、異国の運用よ。好きに使いな。だが汚すなよ。なんで仲間は絶対見捨てねえ。トウ、水は鼻につく。誰か布をよこせ。今はこれから。テン、ったく三成様ってば。自分一人で軍艦ためようとか無茶にも程があるってのは。まあ挟み撃ちを避ける意味では悪くもなかろう。そこまで考えての蛮勇とも思うんだよ。やらせはしねえ、やらせはしねえぞ。これ以上俺らの海で好きには泳がせねえ。今はお前の風邪だ。そういうことか。あんたは知らねえな。海の手の優しさをよ。兄貴、石田の野郎結構気に入ったみたいだな。無謀な無視は頭に向かぬ。だが、いっそそのような心を。穴の中に入ってくれて、侮れねえな、あんた。私の手勢はよく見える。過剰に過ぎるほどにはな。いい男だったぜ。そうだろ。顔以外はな。あれなのにつられてどんどん来やがった。我ら勝負で命を捨てて三成様の命に従うこと。家康そんな傭兵と手を結ぶほど姫吉様を憎むのか。我らの未来は我らが選ぶ。あまたの戦場を切り開く。それが最下の生き様だ。二度とは言わない。家康に命じられた喝采を吐け。それほどまでにあの男が気にかかるのか。思う情の強い男だ。わかる気もなしならば残酷するのみだ。お前こそ伝令を無視して構わない。本陣は帰還せよとの命が出ている。
後にいかなる仕置きだろうと受け取ったので、重要なのはただ一つ、家康の肝を知ることのみだ。あとはお前次第だ。進め、もっと近。セガ、最後までお前は言うの。しっかりしろ、兄貴に心配かけんじゃねえ。すんません。あんた、鬼にちょっかい出しといてただで済むとは思っちゃいねえよな。こんなからくりにすら頼るのが貴様の道か、家康。秀吉様と一対一で向き合った貴様はどこへ行った。やってくれたじゃねえかよ。いいぜ、こいつを見て漏らしちまっても知らねえぞ。ラッキー、ラッシン。なる他者に手を怪我させる、それが貴様の言う絆なら、家康、貴様のそれを断じて許可しない。元気そうだ。
俺が言えた義理でもねえがよ、あんたは本当に一つのことしか見えねえんだな。黙れ、海賊風情が私を論ずるな。あいつは本当にいろんなものを見てるぞ。国だとか、なんだ、ずっと離れた明日とかをよ。だからなんだ、そんなものは全てシャワンの期待を裏切るな。共にタンガの星を読もう。秀吉様にお導きいただけばする話だ。あとは任せたぜ、家康。こいつもよ、あの日の俺のように。私の魂、秀吉様と共にある。だから私は何一つ失っていない。